皆さん、ナマステ。日本語の EPG のパトシャラへようこそ。私はアニタ・カンナです。ネイル大学で日本語を教えています。今日のペーパーの名前は、日本文学のヒーローとその他です。そして今日勉強するモジュールの題は日本の文明開化の先駆者福沢諭吉。明治時代に文明開化のスローガンを掲げた先駆者である福沢諭吉はいくつかの作品を書きましたが、その中で学問のすすめという作品の冒頭の部分を読んでから説明に入ります。それでは早速始めます。学問のすすめ。天は人の上に人を作らず、人の下に人を作らずと言えり。されば、天より人を生ずるには、万人は万人みんな同じくらいにして生まれながら、貴賤上下の差別なく、万物の霊たる身と心との働きを持つ天地の間にあるよろずのものを取り、もって衣食住の用を足し、自由自在お互いに人の妨げをなさずして、おのおの安楽にこの世を渡らしたまうの主意なり。現代語訳を申し上げます。天はみんなを平等に扱います。生まれるとき、男女、上下、貧富などによる差はありません。ですから、すべての生き物に霊長たる人としての体があり、心の働きがあります。そしてみんな、衣食住のような人生に欠かせないものであるのを得ることができます。さらに天のおかげでお互いに邪魔をしないで、それぞれが安楽にこの世を過ごしていけるように作られています。されども、今、広くこの人間世界を見渡すに、賢き人あり、愚かなる人あり、貧しい木もあり、止めるもあり、記念もあり、疑念もありって、そのありさま、雲と泥との相違ある似ているは何ぞや。その次第、甚だ明らかなり。実語教に人学ばざれば、知なし、知なき者は愚人なりとあり。では、今のスライドの現代語訳を申し上げます。このような仕組みになっていますが、この世を見渡すと、賢い人もあり、愚かな人もあり、
貧乏もあり、お金持ちもあります。さらに貴族の人あり、芸人もあります。もちろん両者の状態は雲と泥のごとく全然違います。これはなぜですか？どういうことですか？と疑問があります。しかしこの答えは明らかです。教科書の実語経という寺子屋で使っていた教科書に次のように書いてあります。人学ばざれなければ知なし。つまり人は学ばないと知識はないです。知なき人は愚人なり。知がない人は愚かな人です。されば、賢人と愚人との別は、学ぶと学ばざるとによって出てくるものなり、また世の中に難しき仕事もあり、安き仕事もあり、その難しき仕事をする者を身分重き人と名付け、安き仕事をする者を身分軽き人という。すべて心を用いる心配する仕事は難しくして手足を用いる力益は安し。ゆえに医者、学者、政府の役人、または大なる商売をする町人、あまたの奉公人を召し使う帯役所などは、身分重くして尊きものというべし。ではこのスライドの現代語訳を申し上げます。ここにある番号は現代語訳3と書いてあります。賢い人と愚かな人の違いは、学ぶか学ばないかの違いによってできると言えます。このように学ぶと学ばないということによって、このような差が生じてきます。世の中には難しい仕事と簡単な仕事があります。難しい仕事をする人を立場の重い人と呼び、簡単な仕事をする人を立場の軽い人と言いますね。心を砕いて心配しないといけない仕事は難しく、手足を使う力仕事は、力仕事は簡単ということです。医者、学者、政府の役人、大きな商売をする人などは、立場の重い貴重な人と言えます。身分重くして高ければ、おのずからその家も飛んで、下々のものより見れば、及ぶべからざるようなれども、その元を尋ねれば、ただその人に学問の力あるとなき人によってその相違もいできたるのみにて、天より定めたる約束にあらず、ことわざに曰く、天は
風紀を人に与えずして、これをその人の働きに与えるものなりとされば、前にも言える通り、人は生まれながらにして貴賤貧富の別なし、ただ学問を努めて物事をよく知る者は記念となり、富人となり、無学な者は貧人となり、下人となるなり。では、このスライドの現代語訳を申し上げます。ここで現代語訳4と書いてあります。身分が高い人は当然お金持ちであり、一般の人から見れば羨ましいというような存在だが、その元を調べてみれば、その人に学問の力があるかないかとの違いによる点によって定められていません。あることわざにも同じことを言っています。天は人に富と位を与えずして、これはその人の働きによって与えられます。ですから、前も述べたように、貴賤貧富の差は生まれつきではありません。学問をよく努めることによって物事をよく知る人は富ある人、大事にされる人です。無学の人は貧しい、貧乏になり、扱いも悪くなります。学問とは、ただ難しき字を知り、返しがたき公文を読み、和歌を楽しみ、詩を作るなど、正常に実のなき文学を言うにあらず、これらの文学もおのずから人の心を喜ばして随分重負なるものなれども、古来世間の儒者和学者などの妄想を様で崇め尊むべきものにあらず、古来漢学者に生体持ちの上手なるものも少なく、和歌をよくして商売にこしゃな町人もまれなり、これがため心ある町人百姓はその子の学問に出世するを見て、やがて信頼を持ち崩すならんとて、親心に心配するものあり、無理ならぬことなり、ひきょその学問の実に遠くして日曜の間に合わぬ証拠なり。ではこのスライドの現代語訳を申し上げます。ここに現代語訳語と書いてあります。学問とは、ただ難しい字を知り、読みにくい古文を読み、詩を作ったりするなど、世間であまり役に立たない文学を言うのですが、これらの文学は人の心を楽しませてくれるものだけです。昔から世間の儒学や和学者の言うように崇め立てるものではありません。ちなみに
伝統的に日本では文学、漢学、詩、和歌などが大切にされましたが、江戸時代以降、実用的な力や能力が重視されてきました。これまでに漢学者に家を構えた者、つまり家庭がある漢学者は少ないですね。和歌を楽しみながら商売に成功する者もあまり見かけられません。つまり少ないです。このため、賢明な人々は自分たちの子が学問に夢中しているのを見ると、財産が優れないかと心配するものもありますね。ですから、それは無理のない当然なことです。言い換えれば、学問とは実用的な面に結ぶのに時間がかかり、日々の生活にはすぐには使えないものなのですから、その努力がいります。されば今かかる実なき学問はまず次にし、もっぱら努むべきは人間普通日常に近き実学なり。例えば、いろは47文字を習い、手紙の文言、調愛の仕方、そろばんの稽古、天秤の取り扱いなどを心得、なおまた進んで学ぶべき箇所、甚だ多し。地理学とは日本国中はもちろん世界万国の不動道案内なり。九理学は天地万物の性質を見てその働きを知る学問なり。歴史とは年代記の詳しきものにて万国公金のありさまを詮索する書物なり。この文の現代語訳で申し上げます。それなら今のところは役に立たない学問は後回しにして、もっぱら人間が日常生活で使う知識から取り組むべきです。例えば、いろは歌を学んで文字を習い、手紙の書き方を知るなど、それ以外にも進んで学ぶべきものはたくさんあります。例えば、地理学とは日本だけでなく、世界中の風土を知るための学問です。九理学、つまり科学の物理学のことですが、物質に宿る性質を科学的に調べて、その働きを知る学問です。歴史とは、年代記の中からすべての国の今と昔を探るための学問です。経済学とは一心一家の生態より天下の生態を説きたるものなり。修身学とは身の行いを収め人に交わり、この世を渡るべき天然の道理を述べたるものなり。これらの学問のするに、いずれも西洋の翻訳書を取り調べ、
大抵のことは日本の仮名に帝用を弁じ、あるいは念書にして文在あるものへは横文字をも読ませ、一家一学も実字を抑えそのことにつきそのものに従い近く物事の道理を求めて今日の世を達すべきなり。経済とは一家の人々の暮らしよりも世界の暮らし方を説くものです。修身学とはこの世の道理を述べたものです。これらの学問について西洋の日本語で翻訳された著書を調べると良いです。文才のあるものには外国文を読ませたりして専門分野の知識をさらに掘り下げさせるのです。その専門分野から実につけた知識で日常の仕事や出来事を解決するような知識が良いでしょう。右は人間普通の実学にて人たるものは貴賤上下の区別なくみんなことごとくたしなむべき心へなればこの心へありて後に死の交渉おのおのその身分を尽くし命名の家業を営み身も独立し家も独立し天下国家も独立すべきなり。このスライドの現代語訳を申し上げます。上記のことは人間がみんなできなくてはならないことです。人はこれらを踏まえておのおのの職業に就くし家業を営むことができ独立するべきです。そうすると家も国家もまた独立するので理想的です。深沢幸一の人生背景下級武士の悲しさ。福沢諭吉は中津藩今の大分県の下級武士福沢百助の次男として大阪の蔵屋敷に生まれましたが3歳の時父が亡くなりました。その頃の武士の社会では身分の差別が厳しく武士同士の間でもいつになっても身分をこらえられない掟がありました。父の百助は学問もあり多くの人に尊敬された人でしたがそれだけに出世の望みができない下級武士の悲しさを身にしめて感じていました。福沢諭吉は適塾で蘭学を学ぶ。1854年21歳の時諭吉は兄の三之助が長崎に出張する機会に兄と一緒に長崎に行くようにします。そして長崎で蘭学に従事します。諭吉は山本という砲術
家の家に住みながらオランダ語の基礎を学びました。基礎を学んでから本格的にオランダ語の勉強し始めたのは翌年大阪の大型公安の適塾から定期的再塾に入ってからです。入門に先立って数踏みなしの諭吉はお金にも困っていることを思い切って大型公安に話します。すると公安は学費がなくてもよい。君にはオランダ語の本の翻訳をやってもらうから、その翻訳料で暮らしなさい。と励みを与えて、塾で勉強することを許してくれたのです。諭吉は一生懸命努力し、オランダ語に取り組みやがて塾長になりました。つまり適学の塾長になりました。